皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題はイスラエル情勢です。イスラム武装勢力ハマス対イスラエルというこの戦闘においては、ハマスがパレスチナ人のその生活圏の中に食い込んでいるため、イスラエル軍がハマスを攻撃すると、それに伴って多くの巻き添えの犠牲者が出ています。それに伴って国際世論は、当初、イスラム武装勢力ハマスによる越境攻撃で、多くのイスラエル人が惨殺されたことや、200人以上を超える拉致者が人質にされていることなどは一旦横に置いておくとしても、イスラエルに対する反感が高まっているような状況です。しかし、現地に入ったイスラエル軍から、なぜそのようにハマスを攻撃すると一般市民の犠牲者が増えてしまうのか、どれだけ生活圏に近いところでハマスが拠点を築いているかについて情報発信をしています。今回の動画においてはその点について少し詳しく取り上げていこうと思います。それではイスラエル情勢についての解説。こちらの地図はイスラエルのガザ地区を表しているものです。縦に細かく線が入っているところがイスラエルで、地形情報が入っているところがガザ地区です。現在イスラエル軍はガザ地区の北側と、そして地区の中央部あたりに部隊を進出させて、完全に南北を分断することに成功しています。そして現在のところ、外側から内側、ガザ市の中心部に向かって徐々に部隊を進めているところです。一部の部隊についてはかなり中央部へと進んでいるという話もあるのですが、それに伴って戦闘地域は拡大する一方です。次に、避難するパレスチナの人々。ガザ地区北部から南部へと避難するように呼びかけはイスラエル側から行われてきました。しかし、南へ逃れるにしても頼れる親族がいない、そもそも移動するための足がない、など、様々な理由でまだまだ避難していない人々が多くいました。また、住民を盾にしているハマスにしてみれば、多くの人々がいなくなってしまうと、自分たちがそれらの人々に隠れて戦うことができません。そのため、ハマスによる足止めも各所で発生していました。こうした状況の中で、イスラエル軍がガザ地区の南部北部を分断する形で部隊を進めたことにより、ハマスによる妨害もかなり抑え込むことができるようになりました。また、地上部隊の投入によって空爆だけではなく、街のそこかしこで戦闘が起こるようになり、多くの市民たちも家財の多くを残したままでも、とにかく避難しなければ命が危険だという切迫感が出ています。そしてイスラエル軍の方なのですが、徐々にその戦闘地域に多くの兵士たちを投入しています。場所により一つ一つの建物を細かくチェックし、ハマスが利用しそうな建物については爆発処理などをかなり頻繁に行っているようです。また地上の安全が確認された後も地下にはトンネルや地下施設などがあることもあり、それらを一つずつ捜索し、イスラエル軍は破壊しています。こうした地下施設やトンネルの破壊に関しては、一般の兵士だけではなく、そもそもトンネルの中での戦闘なども事前に訓練した部隊なども投入されていることで、イスラエル軍は少しでも被害を抑えようとしています。こちらの映像は、子供たちの遊ぶ観覧車やもしくは遊具のあるその近くにおいてハマスの地下トンネルなどを発見したことが報じられています。このような地下トンネルにはハマスの戦闘員が武器、弾薬、食料のなどを備蓄していたり、もしくは戦闘員がここから出撃してイスラエル軍を襲撃したりもします。そしてこちらの写真は、ハマスの地下トンネルがどれだけ人々の生活に近いところにあるかを示しているものです。写真右側には子供たちの遊ぶ遊具があり、そこから赤く印をつけられている部分にトンネルがありました。そしてこちらは、子供たちの遊び場となっているような場所に、ハマスの多連装ロケットが配置されていたことをイスラエル側が公表しています。この動画には映っていませんが、この建物には赤ちゃんを預かるような場所もあったといったこともあって、ハマスがどれだけ住民を隠れみようとして利用しているかを示しています。こちらが発見された多連装ロケットの発射台です。弾薬類などは近くのトンネルの中などに隠しており、使用するときにこの発射台に詰め込むというわけです。他にもこうした多連装ロケットの発射機は地面の中にも埋め込まれていました。こちらの多連装ロケットなのですが、近くには宗教施設があり、人々が普段は礼拝などに使用していたということです。もちろんこうしたロケットランチャーなのですが、発射したその軌道をたどって逆に撃ち込めばロケットランチャーに対する攻撃なのですが、しかし地上では多くの巻き添えが出てしまうというわけです。次に、
ハマス側が公開しているイスラエル軍との戦闘の光景も解説しておきましょう。ハマスの戦闘員たちが対戦車弾や銃器類などを用いてイスラエル軍の戦車などに対抗しています。こうした光景はある程度事前に予想されていたものです。問題が一番大きいのはこの光景の中で彼ら戦闘員が私服で戦っているということです。例えばこちらの写真をご覧ください。左の方はロケット攻撃を行うために準備をしているハマスの戦闘員。そして右側はつい最近越境攻撃をして一般市民を殺戮した時のパラグライダーでの戦闘員の服装です。どちらもそうなのですが、彼らは一様に同じ服装をしています。ところが今回ハマス側が公開した映像によれば、これら戦闘員は皆制服を一切着ておらず、それぞれが私服で戦っています。なぜこのようなことをするかといえば、わざわざ一般市民と見分けがつかないようにしているのです。戦闘の中でイスラエル軍に殺害されたとしても、彼らはこのような戦闘員をあくまでも一般市民だとして、イスラエル軍が民間人を殺害しているという情報工作に使うのです。これは非常に卑劣な作戦です。国際的な動きについても追っていきましょう。G7 外相会合が行われ、戦闘休止の共同声明が発表されました。日本は外交努力を継続する見通しです。この件に関して NHK がまとめをしていました。ハマスなどのテロ攻撃を断固として非難し、人質の即時解放を求める。ガザ地区の人道危機に対処するため、戦闘の人道的休止や人道回廊の設置を支持する。イスラエルと自立可能なパレスチナ国家が共存する。イスラエルと自立可能なパレスチナ国家が共存する二国家解決が公正で永続的な平和への唯一の道としています。イスラエルの最大の支援国であるアメリカを引き込んで、戦闘休止の共同声明が発表されました。これまではアメリカもこうした動きに対して、いやいやイスラエルの自衛権をないがしろにするのではないかとして、どちらかというと反対する姿勢を示していたのですが、ここのところのハマスの戦闘員だけではなく、その巻き添えとなる市民の犠牲者が非常に多くなっていることに関して、バイデン政権もアメリカ国内から非難を受けるようになり、その姿勢には変化が現れています。イスラエルに対しても、その攻撃の方法などについては、より慎重になるように求めていて、一般住民が戦闘に巻き込まれないようにするための人道回廊の設置、それに伴う住民の大規模な避難というものをもっと促すべきだとしているのです。今回の動画で解説したように、ハマスの拠点となる地下施設やもしくは地上の施設などは、一般市民の真横や真下にあって、それらに対する攻撃を行えば、必ずのように巻き添えとなる人々がいます。そして戦闘員それ自体も、私服で戦っている様子から、明らかに一般市民が巻き添えになって死ぬことを前提とした作戦行動を取り続けています。イスラエル軍としては、一般市民の犠牲者が出たとしても、人質に取られている人々がたくさんいるし、今後も放置すれば、必ずイスラエル側に攻撃してくるというのが分かっていますから、今の作戦行動をやめるのは非常に困難な状況です。そうした意味で、戦いの連鎖といったものがこれからも続くということは容易に想像できます。現在のところ北部地域におけるハマスの拠点や戦闘員を全て一掃したとしても、そもそも避難していた人々の中から新たなハマス支持者というものがどんどんと生まれてくることでしょう。先ほども述べたように巻き添えの犠牲者がたくさん出るということは、家族が亡くなった、友人が亡くなった、知人が亡くなったといった人々がたくさん出ることにより、これまでたとえハマスの存在をさして良いものと思っていなかった人たちでさえも、これからはハマスを強く支持するようになり、それに伴って戦闘に参加する人々も出てしまうと考えられるからです。イスラエルとしては、それでもいいからと、まずは今いる戦闘員、今あるハマスの拠点を全て潰すんだということを目指しているわけですが、これ自体は被害をある程度許容しさえすれば達成は可能でしょう。しかしその後に待っているのは新たな世代を取り込んだハマスの台頭であり、それもまた一掃するのが難しい問題としてこの後も残り続けるでしょう。ですから G7 共同声明にもあったように、そもそもの解決論のその最終目標はパレスチナの人々の自立をイスラエル側も認めて、ある程度の話し合いの枠組みをちゃんと整えることが重要です。もちろん今のところは、イスラエルの人々も多くの一般市民が惨殺されたということがあった直後ですから難しいでしょう。しかし、最終的な目標として、
どこかで話し合いをしなければならないというのを前提にして今の危機に当たってほしいものです。そうでなければ戦って今あるハマスの戦力を削っただからそれで OK とはならないのです。そして今回 G7 の外相共同声明においてアメリカを引き込んだのは明らかにアメリカ国内の世論にもハマスの情報工作が成功していることを裏付けています。一般市民が亡くなっているその光景をまさにハマスの宣伝部隊が様々なところで実際に撮影し、その情報を世界へと発信しているのです。彼らにとって情報は武器です。イスラエル軍とまともに戦っても勝てるわけがないわけですから、彼らにとって大事なのはそのような情報発信することによって、イスラエルとの外交関係を改善してきた周辺国に対しても、反イスラエル感情を植え付け、ハマスに対する軍事支援、情報支援などを引き出す。そのようにして、パレスチナの人々の中から戦闘に加わりたいといった人たちが出た時に速やかに軍事物資を集めるための資金源として活用する予定なわけです。ハマスによる一般住民を盾にした作戦行動、そして一般市民紛れて行う作戦行動、それら全てが卑劣なわけですが、卑劣だからこそイスラエル軍にとっても非常に厄介な相手だとも言えるでしょう。というわけで今回の動画ではイスラム武装勢力ハマスが一般住民を盾にしたり巻き添えにしたりすることを前提として作戦行動をとっていることを皆さんに解説してきました。一般的なニュースとして報じられるのはそのような被害に遭った人々がどれだけ辛い目に遭っているかといった話だけですが、なぜそのようなことになっているのか、ハマスの行動にも目を向けるべきでしょう。それでは動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録していってください。そして動画を見終わった後は評価ボタンのクリックとあなたの感想、コメントをよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。